唇と歯茎の間に空気を入れます。上唇に空気を入れて限界まで膨らませましょう。それでは動いていきましょう。口全体でなく上唇に空気をためます。ゴリラをイメージして上唇を大きく膨らましましょう。ほっぺたが痛くなったら効いてる証拠です。ラストスパート、さらに大きく膨らませましょう。